漂流キャンプ、さあやっていきましょう。このゲームはレースゲームです。流れゆく川がステージで、このキャップ群、多分ペットボトルのキャップなのかな、ペットボトルのキャップ群が10個ぐらい一斉にスタートするんで、まあレースに勝とうっていうゲームやな。ちょっと操作説明ましょうか。このゲームには何の操作も必要ありません。素晴らしいやっていきましょう。見てるだけです。渓流、はい、これどれ、あ、これステージセレクトだね。どのレース行く？それ初心者レース、専門レース、マスターレース、王者レース。あー、どうする？とりあえず初心者レース行きましょうか。まだ小村さんこのゲーム慣れてないんでね、さすがにいきなり初見で王者レースクリアは難しいと思うんで、初心者レース行きましょう。さあ誰が勝つかかけよう。さあどれを操作するか。ポガリポガリガリガリ君かな、ガリガリ君とコラボしたんかな。火星人、はあ、最近テラフォーマーズ呼んでるんでちょっと気になる。八段、八段、八がちょっとやられちゃってるかな。アイヌ緑茶、アイス緑茶。コマちゃん抹茶アイスとか好きやで。これちょっとお気に入りかもしれん。誤解コーラ。なんか誤解されてる、誤解コーラ。読めない。ふくふく、パンのお名前かな。麦糖。味噌だ。ゆしばく。じゃあ、麦糖で。銅っていう文字が入ってんのがもうちょっと瞬発力ありそうやん。これ結構ハンドリング強いと思う。これでいきましょう。はい。さあ、始まりました。ああ、結構大量なスタートしてるんですね。僕どれ？僕どれ？麦道どれ？すいません。裏向けられるとわからないんですけど、麦道どれ？これ誰がこの木外すん？お、それが麦道、麦道くん、それ。来た、3、2、1、ファイヤー！来たー！麦道、今、5位、5位、5位！何？何？最下位が？ 6人か、最後、全員で。ちょっと、これカメラ操作をどうすんの？カメラ操作とかないのかな？あ、ないんや。定点カメラなんや。いいよ、麦道2位。麦道2位です。お、いいよ。さすが小村さん。レースゲーム苦手やけど。やばいな。あのパンダめっちゃ速いな。麦道引っかかるか？よかった。あー、ちょっと失速した。いけるかな、麦道。ちょっと、この、賭博士が追い抜いた。ちくしょう！麦道頑張れ！麦道頑張れ！コーナリング攻めていけ。名は手を表す。お前は動くこと。直線じゃない。お前動くときに進化を発揮するんや。コーナリングで、いよいよ、追い抜いて、あー、チカテカテカタ、バカ野郎。インを攻めろ、インを攻めろ、あんまりアウト行くな。あのパンダ、アウトコース行ってるくせに早いな。チート使ってんじゃん。いいよ、アイスがつまずいて、ウィドもつまずいて、パンダさん順調、パンダさん順調。そう、動く。賭博士ちょっとライバルだな。賭博士を倒すことによってレベルアップしていこう、ブギド君。さあ、5回コーラ君が、後ろから押してくれる、後ろから押してくれるかと思いきや、抜かされてますね、これは。しかし、圧倒的スピード。パンダ野郎が圧倒的スピード。もうあれゴールか、あれゴールか、麦道、麦道頑張れ、麦道頑張れ、麦道、麦道。でも、まだ5位、まだ5位。いやー、完全止まった。あと一人、後ろにいるらしいけど、タブ引っかかるって書いてあるけど。あ、こういうことできるんや。はいはい。これインチキやん。インチキですやん。麦道頑張れ、ここからつけ、ここからつけ、お前ならいける、麦道。こう決まりきった順位を動かすんや。動かせるのはお前しかいない、麦道。いよいよ、ちょ、コーナリングうまくなってきたよ。いい感じ、イン攻めてるね。また諦めた。最後まで諦めたかったものにこそ可能性はある。諦めたらそこで終わりやから。だいたい、まだ可能性もないわ。いいよー。5位。5位ってか、もうお前はゴミや。うわー。入るね、あいつ。弱者は後ろで見てるだけ。よし、じゃあ初心者レースで大体やり方分かったんで、まあやり方分かったら小村さん強いから、次は専門レース行きましょう。行くぞ、麦道。君、いい決めだ。さあ、専門コース。何が専門なのか、楽しませてもらおうじゃないか。最初のカーブがどっち側によってだいぶ有利不利変わると思うけど、多分最初右に回るんよね。それは一番右にいるやつ有利ちゃう？今回真ん中からか。まあ。一番フェアやね。やっぱあのパンダさん一番右にいるからさ、有利取ってるんじゃないの？さあ、味噌だ早いよ、味噌だ早いよ。しかし、早いがゆえに、引かれてしまった。さあ、麦道が2位、麦道が2位。ここから味噌だを追いついていく、追い抜いていく。さあ、プレッシャーかけています。麦道選手、プレッシャーかけています。味噌だ選手に。味噌だ選手を、ちょっと味噌だ選手とくっついてしまってせいで足が絡み合ってお互い遅くなってしまってね。その隙をついて8ダウンさんが、
トップダウン、トップダウン、タッチダウン。地位に躍り出た。さあ、おぉ、麦堂さんが、ずっとみそださんと仲良し、ずっと、おぉ、みそださんと、たもとを分かってしまった。木の枝によって、さあ、麦堂さん、早めに右の方にカーブしていきたいけど、ほら、もう雑草ゾーンに入っちゃった。このまま攻められるのか攻められるのか。さあ、またしてもパンダが1位、またしてもパンダが1位、火星人がすごいところに止まってる。火星人がすごいと、火星人させような。じゃあね、あなたに地球は早すぎた。いや、麦堂、麦堂、いいよ、麦堂、いいよ。8ダウンが1位取って、麦堂、そのスピードならいける。詰まれ、8ダウン、詰まれ。いいよ、いいよ、いいよ。さあ、ここから左に、麦堂さん、いい感じに左にカーブしていきたい。川の流れを呼べ、麦堂。行け。ひどい、ひどい結果になった、ひどい結果になった。レースで、レースで大半座礁すんなあかんて。ほとんど、いけ、いけ、麦堂、いけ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 、消えて、消えて、消えて。僕は多忙さえ、僕は多忙さえ、麦堂くんだけの力で行く。いいよ、麦堂、気合を見せた。さあ、一番気合を見せたから、今一番乗ってる。これは逆転あるぞ。後ろにいるやつ、お、味噌だもん、気合を見せた。この麦堂に感化されたな。いける、まだいける、まだ向こうあいつら、前にいるやつは引っかかってる可能性あるから。頑張れ、麦堂。おいよいよいよ、追いついてる、追いついてる、追いついてる。これが弱者の気合。もうこれは勝ったな。逆にもう勝ったわ。もうあいつら焦りすぎてる。あの状況からもう詰められてんのって勝ったわ。勝ちが見えましたね。あーもうゴールが、畜生。詰まれ、詰まれ、詰まれ。いいよ、5回、コーラが集まってるけど、これは、ナイス、ナイス、ナイス。あーまあ2位やったけども、これはナイスガッツ。最後まで諦めなかったからこその2位やね。一度は諦めかけましたが。おめでとう、麦堂。素晴らしい。ちょっとコースがクソやったな。だいぶコースクソやったな。2着。なになになに？ガチャ？え、あ、じゃあ紫で、はい。ガチャ、ガチャ、これ新しいキャラ？新キャラ？ SS ラ、SS ラ来い！タム。だいぶ恥ずかしがれやな。もうちょっと真ん中行こうよ。ね、これ。じゃあ次は、マスターレース行きましょう。行くぞ、麦堂。お前の感動的なレースで、視聴者の心を動かしていけ。さあ、第3レース。右側からスタート。さあ、宿敵。パンダさんの横にいますけど。うわ、スタートし早いな。ちょ、麦堂さん、最初の、棒に寄りかかってるのが良くなかった。さあ、麦堂さん、これは幸先悪いよ。岩の位置が悪い。しかし、麦堂さんは反骨精神あるから、こっから逆転するからね。さあ、今回火星人をやる気に溢れてるけど、今回左に曲がるんか。ちょっとこれは不利ですね。スタートしてだいぶ不利やったな。しかし、パンダさん、かつての栄光を見る影もなく。ああ、パンダさんすごいとこ止まっちゃった。ちょ、麦堂さん詰まってるよ。麦堂さん大丈夫？今臭いに詰まった。麦堂、カメラさんも詰まってしまった。よしよ、取り回した。ここからいいんです。早い早い、まさかの逆転。あの草に引っかかりつつも、逆にその反動を利用したのか、麦堂。以上、青かわせ、岩をかわせ、いいよ、麦堂。麦ちゃん、いいよ。麦ちゃん、家なんか、長家さん。麦堂って長家さんやったんや。いけー！今回白熱してるね。ただちょっと今コース取り悪いよ、麦堂さん。麦堂さん、お、あ、ゾウさんいる。パワーオンしてる。ゾウさんに誰か引っかれ、ゾウさんやれ。左の奴ら吸い取っていけ、ゾウさん、その花何のためにやる、吸い取るためやろ。ゾウさん。お前らそんなの景色かよ。いや、でも悪くは、いやー、コース取り悪いな、麦堂さん。修羅の道を行くね、君。ただ、ポガリさんスムーズに抜けてたな、さすがやな。ちょっと怖いぞ、ゾウさんがいるぞ、ゾウさん。ゾウさんの足元をかいくぐっていけるのか。サノムから寝返り打たないでね、見てへんと思うけど。今すごいとこ飛んだ、君ら。すごいとこ飛んだ、君ら。ナイス麦堂、ナイス麦堂、ナイス麦堂。さあ、もうポガレと麦堂のデッドヒート。しかし、デッドヒートしてる間に前の奴に追いつくっていうね。これをな、切磋琢磨してる時が一番成長できるから。行くぞ、ポガレ、麦堂。二人で、うわ、もうゴールかよ。ああ、最後光ってる。火星人、VS 麦堂。どっちが先に抜けるのか。火星人の方が細い、鼻が細いから有利か。くそー。裏切り者。はい。待てど暮らせど、麦堂さんが動いてくれないんで、多忙します。
タブ押したらこれ負けやな。タブはいらんよ。タブイコールリタイアでよ。実質心の敗北やし。いや、難しいゲームやな。やっぱ小村さん、レースゲーム苦手やわ。まあ、ここでまさかの王者レースに参加して、トップ取るのが麦堂さんよ。さあ、麦堂さん。川の流れよりも速く、音速の速さで行ってくれ。昨日さ、昨日ってか今日あったかな、北朝鮮がまたミサイル撃っててさ、そのニュースを見てたの、ヤフーニュースで。じゃあ、その北朝鮮さん今回撃ったミサイルがさ、超、ちゃう、極超音速兵器って言ってたよ。名前よ。じゃあもうそれ以上速いやつ出てきたら、なんてつけたらええねんよ。って思わへん。極超音速兵器やで。もう、ごくごく超音速兵器とか言わなあかんやんとか思ってね。だから、名前に引っかかってた、小村さんは。っていう話をしてたら、ミドさん、微妙な位置にいるね。いよいよ、しかし、インをついて、いよ、ポカリさんを抜いて、1、初めてミドさんが、こんだけ1位を維持してるの初めて見るぞ、ミド。いいよ、ミド。そうまん、なんか失速してんな。いけいけ、賭博し。あいつギャンブルやから、いつか破滅する。あいつは水原一平と一緒、いつか破滅するから。ギャンブルで倒しに出てきた時が一番幸せやってことはあいつら分かってんからね。ギャンブルで一番幸せなのは勝った時でも負けた時でもない。ギャンブルしてる時やから。わー、麦堂ーごめんなさーい。一平ちゃんの悪口言ってごめんなさーい。頑張れ一平。大丈夫、麦堂さんはここら辺から、大丈夫、逆境に強いから。こういう切磋琢磨してる攻め合っていう時が一番強いから、麦堂さん。火星人早いな。なんや。好きな子でもいたか。水星でもいたんかな。麦堂ーダメ。いや、こっから、カバか。さあ、生物界で最強と言われてるカバ。これを抜けていって、いいよ、麦堂カバに目奪われてるうちに、ゾメカチ取ってる。これは、ゴールは来た。さあ、最終ラップ、最終鉱山。ポカリが早い。くそ、さらに味噌だ。アイス6ジャンも早い。いけるか。カメラさんが意地らしい。うわーい、めっちゃ抜かれてる。何があったんや。カメラ映ってない間に何があったんや。まあ順当に抜かされたんやろうけど。惜しい。これ3着以内に入らな。自販機映らへんのかな。もうちょっとなんかトロフィー欲しいよね。トロフィーなんか集めたら、このフリー試合とかファイナル試合なんか参加できそうやねんな。ちょっとトロフィー集めるか。今日小村さん珍しく仕事やったんや、今日さ。田山さんっていう人と、まあ、清掃作業、掃除してたんですよね。で、田山さん結構陽キャな人で、なんか休みの日とか、外出て、なんか体動かしたりとかしてるらしいんよね。で、その田山さんって、まあ、年は27歳ぐらい、だいたい僕と同い年ぐらいやねんけど、なんか休みの日は何していいんですかって、小村さん休みの日何してるんですかって、なんかそれ言いながら聞かれたんですよね。まあ、僕はもう、まあ、ゲームぐらいしかしませんね、で、ちょっと恥ずかしながらね、恥ずかしいんですけど、と思いながら、言ったんよ。ゲーム一戦。まあ多分田山さんゲームとかせんやろうけど、なんか褒めてくれるんよね、適当に。このコミュ力あるから一戦。逆に田山さん何してるんですか。なんか外出てスポーツとかしてるイメージありますけどって聞いたら、小原さん最近僕ね、なんか川とか見るの好きなんですよって言ってきたんよ。おって今日このゲームやろうと思ったけど、このゲーム進めようかなと思った。このゲームやっても田山さん嬉しがるかな。なんか川見るとテンション上がるらしい。へーって。へー、そんな、へー、なんかすごい、初めてそんな人見ましたよとか言ってたら、いや、この前もね、彼女と一緒になんかね、散歩しながら川見に行ったんですよって。うわ、めっちゃ陽キャやって。そんな簡単に彼女なんてものが出てくんの、話の中で。それ、どうなんですか、彼女と一緒にいてなんか盛り上がったんですか、楽しかったんですかって聞いたら、いや、彼女生理でめっちゃイライラしてた。生理でイライラしてめっちゃ不機嫌やった言った。生理とかじゃなくて、多分彼女川に興味なかったんじゃないと僕思う。多分ね。おっしゃにや。さあ、自販機今度は真ん中選ぶ。えい、何が出るかな。めっちゃ動くやん。中身シェイクしたよ。結構距離詰めるな。恋人の距離感やん。これ、果てしないな。なんか全部集めようとしたら。全部集まったらどうなるか知らんけどさ。
さあ、このコーナリングをものにしていきたい。いいよ、麦戸、麦戸。麦戸いいよ。これ逆に怖いのはアイス力ちゃうな。いけるか、いけるか、いけるか。いけ、麦戸。ナイス。コーナーさ、うまくなったわ。慣れてきたわ、このゲーム。イェーイ。麦戸ってか感じちゃうけどね、こっから見たら。一着取りました。じゃあ次は右行きましょうか。一着、二着、三着でも、もう出てくるもん一緒か。うわー、すげえすげえ。あの黄色の缶は伝説のあの缶だここの謎の盛り上がりなんだ。はい、じゃあ、え？排水路。あ、ステージも違うところ解放されるんや。それもいいけど、ファイナル試合。あ？ファイナル試合選べへんな。しゃあない。じゃあ、排水路で、王者レース出て終わりにすっか、今回は。よし、じゃあ最後の戦いや。行くぞ、麦戸。行け！さあ、自然豊かな土地から人間が整備した、ちょっと汚い環境になりました。やっていきましょう。さあ、俺たちの麦戸。もうなんか、後ろから押されてんねんけどね、これ。ちょっとセカラやめてくださいよ。誰や、お前。黄色いキャップがいんな。だあ、麦戸が黄色。いや、後ろがこの賭博士か。別にキャラ増えてへんよな。知らんやつおらんやな。いつ弁やんな、僕ら。僕らしか参加していいひんもんな。ちょ、合体すんのやめて。いいよー。ちょ、だから最初、セコイって使って。うわー、これはきつい、これはきつい。麦戸さん、これはきついですよ。こっからどう逆境、この逆境をどう跳ね抜けるのか麦戸は見事やね。さあ、もう早速抜かそうと。うわー、犬邪魔や。今回ちょっと大サイズ。さあ、これ、この逆境バネに。このスピード。今回ちょっと黄色いキャップと相性悪いね。とことん邪魔されてるけど、しかし麦戸さん一人でも。いけ！その溝を利用しろ！ああ、これきついな。このステージきついな。やべえ。ほとんど光って、いいよ麦戸、早い早い早い。カメラで見えてへん時に本気出せんな。その誰も見てへんところで、しっかり実力を発揮するのが麦戸のいいところ。逆に見てるところだとね、なんか、遠慮しちゃって、みんなが活躍するようにするように言ってて遠慮しちゃうよね。これは巻きか？これは巻きか？さっきゴール見えたよな。やーべ、この最下位じゃん。うわ、麦戸さん。最後や、ゆうたん。最後の最後で。9位で。いけるか？いけるか？ギリ8位いけるか？ギリ8位いったー！一番おもんない。一番おもんない。じゃあもう9位でよかったよ。